ユニット別ミニ企画ウィンクキラー、始まりましたよ。いやもうやってるし、あの大人気企画そうです。ということで今回はこちらのメンバーでやっていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ウィンクちゃんとできますか？まあまあまあ練習は10代と食いそう。ありがとうございます。めっちゃ下手下手すぎてびっくりしたわ今。めっちゃ下手くそやん。でもここでね、あの出しちゃうとね、やっぱね、もう始まってるから。もう始まってますから。騙し合いなんで。うわ怖いな。まずはそのウィンクキラーを決めないといけないわけですけども、こちらにコースターありますね。はい、こちらの裏に犯人書いてるので、はい、それをちょっと、ね、確認しましょうか。見ていいですか？はい、いいですか？じゃあ見ましょう。せーの。何？が、やばいな。いやー、ごめんなさい本当。もう謝っとく。うん、先に謝る大丈夫。目つぶってウィンクキラーの人はカメラに向かってアピールしてください。はい。はい。オッケー。じゃあみんな目を開けてください。はい。オッケーです。なるほどね。これで今見てる人たちにはウィンクキラーが誰なのか分かったわけなんですけども、僕たちは知らないですから。それではウィンクキラースタート。練習してる？練習してる。めちゃくちゃ分かりやすかったです。人の目みんな怖くなるね。確かに。見れない。一旦このコーラは飲んでも大丈夫なコーラですか？そこも騙し合い始まってる？え？いや分かんない分かんない。コーラ飲める。全然飲んじゃってるけど。日本物か偽物かみたいな。ちょっとぬるい。どの早速このウィンクキラーなに二人やられた今オーバーリアクションちょっとタイミング悪くてコーラ飲んでる時ですちょっと持ってかれたよ変な動画やりどっちがやられた？ほんまはどっちだっけ？翔也くんがやられましたね。今ダブルでやられたみたいなやつだよ。びっくりした。いやちょうど飲もうと思ってさ、したらめっちゃ倒れるから。いやでもこれあの俺は毎日いるから、あの慣れてるけど。あまりね、ちゃんとこう絡んだ時にこれやられたらびっくりする。こういうのないんだ。あるんですけど、ある急すぎてびっくりしちゃった。いや俺ちょっともう分かっちゃったかもしんないんだよな。すでにでもこれ告訴し、あのして失敗したら失敗したらどうなる。あ、負けなんだ。もう一回して外れだったらもう負け。 MC 何も理解しない。なるほど。翔也がやられてて、例えば俺が間違えた人を言って、もう二人間違えたらキラーと一人。うわぁ、うわぁ、どのタイミング。どんどん死んでいく。どんどん死んでいく。やばい、やられた。うわぁ、エコー。え、マジ誰？どういうこと？さあ、じゃあやられた。こいつメイク君ってことか。じゃあメイク君ってことか。一番怖いぞこいつが。どういうこと？全然わからない状況が。ということでウィンクキラーの勝ちだそうです。うわ、これで、あーね、もう3人やられたんで。確かに3人やられたんですか。1対1になったのに。え、おい、じゃあやったんだろ。無意識にソニーやっちゃいました。無意識に3人やっちゃいました。意味がわからん。意味がわからん。ありがとうございます。これレン君が露骨に俺のを絶対に絶対に僕やられたタイミングで分かりましたよ。そうで、だから俺も一番最初にもうレン君のこうなんか分かっちゃったかもみたいな言った瞬間、なんかもう次絶対レン君倒そうと思ってずっとこう近くに寄ってたのに。いや、もう絶対見ない。でも俺レン君だと思ってました。マジ？はい、目合わせないようにして。いや、もうこの二人は信じてた。マジですか？楽しい。めっちゃ気持ちいいこれ。いや、でもウィンク上手いね、ウィンクが。まあ、さすがアイドルだね。これ待ちますね。待ちます。うわぁ、キラーなりてー。じゃあ一斉にめくりましょう。せーの。やったやったとは
みんな伏せて、はい、カメラにアピールしましょう。はい、 OK、 じゃあ顔上げます。それではウィンクキラースタート。よしよし。じゃあマジでこのゲームには必勝法がある。お、何？なに怖すぎ怖すぎ。あ、そうか、そういうことか。だよな。だってこれで、そう、これで俺とレン君は確定で白白ってことですよね。俺直感で言うと、じゃあ翔也くんな気がします。すごい似てくる。見てんな。すごい似てくる。怖いわ。もうちょっとシンプルに目かわいい。だってこれ目合わせてもやらないっていう可能性もありますね。まあ、確かに確かに確かに、うん、ちょっとトークしましょうか。はいはいはい。デビューして一番嬉しかったこと。なんだろうな。うわぁ、はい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 。ここ大事。ここ大事。今結構大事。ここ大事。怖い怖い。でも俺はもうちょっと感じましたよ。感じた。感じました。さあどっちかな。え、でもやってないってだけもあるよね。そうそう。それってさっきからさ、横向いてるもん。確かに確かに。全然狙えるやん。確かにね。レン君の隙間を縫って倒す手もあったって言いたいことですよね。どうなるか。マトリックスや。え？すごいすごい。技術がすごい。技術が。顔真っ赤。待って。俺も行きたい。来て来て来て。これ行くしかないでしょ。確定確定。もう倒すな。せーの、翔也。翔也が怪しい。いや、絶対そうじゃん。絶対そう。絶対そう。僕からしたら、ヒロム君怪しいけどな。一旦、見てみるか。これは絶対翔也。これ、感じる感じる。じゃあ、コースターオープン。せーの。はい、真実の翔也。決まった。真っ黒です。こいつは黒いです。隠蔽してるから、隠蔽。僕でした。ウィンクキラースタイルでした。うわー、面からだしね。嬉しいな。うまかったな、ウィンク。上手上手。でしょう。やってるから。いや、ちょっとな、怪しかった。怪しかった。ちょっとトークしましょうか。はい。デビューして一番嬉しかったこと。なんだろうな。全然狙えるよ。確かにね。レン君の隙間を縫って倒す手もあったって言いたいことですよね。いや無理だよ。だって見なかったもん、こっち。こっちを見てくれないんだもん。だっもう怪しいんだから。めっちゃ怪しかったから、もう絶対しようやな。見とこうと思って。すごい見てくれるんですよ、マサイ君は。ちょっと怪しいと思いつつも、なんか見ちゃいましたね。なんか聞かれてたんですね、彼きっと。聞かれちゃってた。聞かれちゃってましたね、これ。